1年前、ウルサス帝国領の一都市、チェルノボーグで激しい戦いがありました。後に、チェルノボーグ事変と呼ばれる紛争。それは、レユニオンによって計画、実行された占領と、破壊でした。レユニオンムーブメント。各国の非感染者たちは、死の病を抱える感染者を恐れ、彼らを隔離、駆逐しました。その弾圧が、巨大なうねりを生み出すことになったのです。それが、感染者組織、レユニオンムーブメント。同じ制服、同じシンボルを身につけるだけで、感染者は誰でもレユニオンになれる。そう歌って感染者たちを束ね、暴力という最も原始的な手段を用いて、感染者の権利奪還を目論む組織。都市は蹂躙され、捕らえられた非感染者の学生たちは、それぞれの学校に閉じ込められました。その中の一校、ペテルヘイム高等学校。そこには、ある悪意により、貴族と平民が同じ場所に集められたのです。結果、あの日、あの時、あの場所で起きてしまったこと。不安、不信、不条理。忘れざる学園の光景が、やがて終幕のない劇となる。過去が、今も彼女たちを責め立てる。アークナイツ3周年記念、ドラマCD、ウルサスの子供たち。